番線に電車が参ります。安全のため黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。2番線に電車が参ります。安全のため黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。2番線ご注意ください。2番線到着の列車は回送列車です。ご乗車になることはできません。あらかじめご了承ください。2番線到着の列車は回送列車です。ご乗車になることはできません。あらかじめご了承ください。まもなく3番線に折り返し新川ヶ谷方面各駅停車船橋行きが6両編成で参ります。安全のためホームドアから顔や手を出したり寄りかかるのはおやめください。3番線に折り返し新川ヶ谷方面各駅停車船橋行きが6両編成で参ります。ホームドアから顔や手を出したり寄りかかるのはおやめください。ご乗車ありがとうございました。柏終点です。野田市春日部方面 JR 常磐線をご利用のお客様はお乗り換えです。3番線に到着の電車は折り返し各駅停車船橋行きです。
駅前線近鉄の電車は58分発開通。1番線に団体専用電車が参ります。安全のため黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。1番線には団体